また強くなったぞ。我が敵を撃て。清流騎士団を甘く見る。受けてみなさい。我が敵を撃て。かの者の傷を癒したまえ。剣となれ。強くなれたのか。
の者の剣となれ。我らを敵にしたのが運の尽きだ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。悪く思わないでね。じゃあうわエオン様、勝ったか。苦しい戦いだったな。近いバカだよ。不器用な人な。私、誰よりもエルヴィン、アルハザードはこの。よし、進もう。一刻も早く終わらせるんだ。やったー、オイラが一番だ。激戦の末、光の末裔として使命を果たします。